今日なんかおしゃれですね。モナちゃん、どうしたの？今日はモナちゃんお洋服着ておしゃれだね。今日はキャベツも食べてるね、モナちゃんね。お尻もだいぶね、調子良くなったね、モナちゃんね。よし、モナちゃん、ボールいくよ。はい。持ってきて。あら、ボール。いくよ。はい。モナちゃん、ボール持ってきて。よし、持ってくれるかな。はい。持ってきた。よし。ちょうだい。くれないの？いくよ、もう一回。はい。よし、持ってきたか。偉いぞ。モナちゃん、いくよ。よし。ちょうだい。ボールちょうだい。よし。持ってきたの。よし、偉いな、モナちゃん。はい。お座り、お手。はい。よし。すごいね、お手覚えたの。癖はまだ覚えてないけどね、順番にやるよ。モナちゃん賢いな。はい、モナちゃん待って、お座りお手。はい、よし。偉いな、モナちゃんすごいね。覚えたの。よし、よしよし。偉いね。よし、もうねよ。今日なんか目玉が背中にあって可愛いね。はい、ご飯食べなよ。ご飯。ご飯。こぼしちゃうよ。よし。ほら、よし。ほら。